足よ。よ。炎よ。炎よ。炎よ。止まれ。や。と。や。せや。と。ほっはっせいやふっやふっやほっふっ炎よそりゃとどめだやよっ炎よThank you.
よし。
しよう。Thank you.
島が あいつを守らなきゃ。ナミネ、どこにいるんだ。ナミネ、ソラ、来てくれたんだ。やっと会えた。俺、君に会いたくて戦ってきたんだ。うん、私も会いたかった。だけど私、間違ってた。会いたかったけど、こんな形間違ってた。ナミネ？私ずっと一人だったから、寂しくて耐えられなくて。だから空の心に呼びかけて、こんなところまで来てもらって。空が来てくれたのはすごく嬉しいけれど、でもそれって君の心を。いいんだよ、俺はナミネを守るって約束したんだから。ソラ、ありがとう。ごめんなさい。ここにいるのは私じゃないの。そうよ、ナミネ。そこにいるのは私じゃないの。君の胸には私はいないの。誰の胸にも私はいないの。私はどこにもいなかったの。なんだよナミネ、どうしちゃったんだよ。あの頃俺たちいつも一緒だったろ。なのに離れ離れになって。だからナミネに会いたくてここまで来たんだ。会いたかったのは本当に私？決まってるだろ。だって俺
この城でいろんなことを忘れたけど、ナミネのことだけは。ほら、これをくれたのはナミネじゃないか。そうだよ、私が空にあげたんだ。ダメ、空、私を信じないで。どうしろって言うんだよ。ねえ、空、もう一度思い浮かべて。君の一番大切な人、胸のずっと奥で輝くかすかな記憶のかけらに呼びかけてみて。どんなに遠い光でも君の声ならきっと届くから。俺の大切な人？当たり前じゃないか。それは波。ナミネ、あのさ、俺の大切な人ってナミネじゃない？うん、空の大切な人はずっと一緒だったのは私じゃなくてあの人。でもあの子誰なんだ？名前出てこないんだ。一番大切だったらなんで思い出せないんだろう。それは私が空の記憶を。代わりに俺が教えてやる。簡単なことさ。お前の記憶がデタラメなんだ。ナミネを守るのはお前じゃなくて俺なのに、勝手に踏み込んできたんだ。嘘の思い出に操られたお前がな。ソラ！やっと！終わりだ！いくよ！炎よ！終わりだ！ダメだ！そりゃ！ふざけやがって！よっ！やろうよ！
くかかったな。あソラ、リク、俺の勝ちだな。リク、ダメ。消えろ偽物。やめて。リク、リク、リク、ナミネがやったのか。リクに何したんだ。要するにそいつの心はぶっ壊されたのよ。心が壊れた。じゃあリクはどうなるんだよ。何慌ててんのよ。リクのことなら何にも心配いらないわ。だってこいつはリクじゃないもん。どういう意味だ。種明かししてほしい、してほしい。どうしよっかな。ふざけるな。いいわ、じゃあ種明かし。あんた真実を知った方が苦しむから教えてあげる。そこに転がってるのはビクセンがこしらえたただのおもちゃ、人形なのよ。ね、笑っちゃうでしょ。あんたを偽物って呼んだそいつの方が偽物ってわけ。このリクが偽物？体も心も記憶もね、作りたての偽物だから過去なんかあるはずないでしょ。だからナミネとの思い出を心に植え付けてやったわけ。つまりそいつがムキになって守ろうとしたのは何から何まで嘘の思い出だったのよ。これで正解でしょ、ナミネ。あんたって可愛い顔してひどいことするわよね。ナミネ、笑っちゃうわ。まだわからないの。それがナミネの能力なのよ。人の心に踏み込んで記憶をいじり、ありもしない思い出を好き勝手に描いちゃうの。あんたが守ろうとしたナミネはね、嘘の記憶という名の鎖で心を縛る魔女なのよ。なら俺の記憶も思い出も。そういうこと。全部嘘嘘。ナミネが作った幻よ。記憶の鎖であんたを縛って誘い込む罠だったのよ。あんたってスカッとするほど簡単に引っかかってくれたわ。もう少しでうまくいったのにね。キーブレードの勇者を私たちの操り人形にするチャンスだったのにさ。アクセルのやつ、ナミネの勝手を許すなんてね。こうなったらあんたを消すしかなくなっちゃったわ。こいつ、待って。はあ、何のつもり。空を守りたいってわけ。あんたおかしいわ。空の記憶をいじって追い詰めたのはあんたでしょ。でも悪いけど私今ものすっごく機嫌が悪いのよね。あんたのせいで計画が台無しよ。ナミネ、何心配してるわけ。あんたとナミネは赤の他人でしょう。かもな。だけど俺約束した。はあ？そうだ、ナミネを守るって約束したんだ。嘘の思い出だったとしても約束はまだ俺の胸にある。守るんだ。
ここ笑うとこ。そんな約束存在しない幻よ。全部あんたの思い込みなの。なのに一人で勇者ごっこ？まあいいわ。そこまで言うなら一人で消えちゃいな。まず一人だって。ドナルド、グーフィー、来てくれたのか。そりゃそうだよ、空が心配だもの。僕たちだって空を守るって決めてるからね。一人になんかさせないよ。僕たちずっと三人で旅してきたんだから。夜があってもずっと一緒だ。いいわ、一人を消すより三人を消す方がずっと楽しいわ。で、私があんたなんかに負けるわけ？私が消える、そんなことあるはずが。認められるわけが。君がナミネだよね。僕らは空の友達で。グーフィーさんとドナルドさん。なんや、もう知ってるや。おめでとう、空。大事な友達が見つかって本当によかったね。どこから説明すれば。ナミネさん、すまないが事情を聞かせてくれないかね。話しにくいとは思うんだが。いいんです、私がやったことだから。空の心に焼き付いた大切な人との思い出を、私が作った嘘の記憶に少しずつすり替えたの。じゃあ空との約束も全部私の嘘。空は私に約束なんてしてない。私が島にいたというのも嘘。今まで会ったこともなかった。私は空の友達じゃなかったし。本当に大切な人でもない。うん、君の本当の思い出には私なんて存在しない。私たちの記憶がなくなったのもナミネさんの力というわけか。
元に戻す方法はあるのかな。今すぐは無理だけど、13階に行けば直せます。でもマールーシャが、そいつに命令されてソラや私たちの記憶を変えたというわけだね。言うことを聞かないといつまでも城に閉じ込めるって。私ずっと一人だったから。寂しくて言うことを聞いちゃったんだね。ごめんなさい。やめろよ、そんな顔するなって。うん、私にはなく資格なんてなかったね。そうじゃなくて。え？そりゃあさ、俺の記憶勝手にいじってふざけるなって思うよ。でもなんていうか、今は本気で怒る気になれないんだよな。ナミネが作った記憶、頭では嘘だって分かったけど、まだ心に焼き付いてる。あの約束のこともだ。ナミネが泣かないように守るって約束した思い出残ってるんだ。なのにそんな顔されるとなんか俺が泣かせたみたいで困っちゃうんだよな。だから今はいい。記憶が元に戻るまでは泣いたり謝ったりするより笑ってくれた方が嬉しいんだ。ソラ、普段より優しくない？そうかな。ソラって女の子の前だといつもこんな感じだよ。うるさいな、どうしてそういうことばっか覚えてるんだよ。ああ、だって大事な友達じゃあるわよ。たくもそう、その顔、思い出と同じなんだよな。俺、ナミネの笑顔が大好きだった。そう感じるのも幻の記憶のせいなんだろうけど、ナミネが笑って嬉しいって気持ちは本物だよ。ありがとう。じゃあ行こうか。よーし、僕たちの記憶を取り戻そう。マルシャが待ち構えているなら、ナミネはここに残った方がいいね。うん、リクの面倒を見ててくれ。終わったら呼びに来るから。わかった。気をつけてね、ソラ。大丈夫だよ、約束する。よっ、ほっ、よっ、ほっ、よっ。